トランプのハッタリじゃなかった。死の海ホルムズ海峡が開きました。アメリカ国旗を掲げた2隻の商船があの死の海ホルムズ海峡を堂々と通過。昨日までミサイルを撃ち込んでいたイラン軍も今回は手も足も出ませんでした。これこそトランプが投稿した劇的な進展の正体。法的に詰められようが軍部が暴走しようが最後は力と交渉で道を切り開く。古い支配構造を壊し自国を守る。この2隻の通過は世界を奴隷生活から解放するための小さくも巨大な第一歩かもしれません。終わったと言い切ったトランプの恐るべき実行力。皆さんはこの星条旗の行進どう感じますか？